皆さんこんにちは。プッティモンキーレンジの時間です。今回はテキストレイヤーについて解説します。まずはテキストレイヤーがどういうものなのか、文字の編集を行う文字パネルの解説から、あまり知られていない機能も見ていきたいと思います。文字パネルについてすでに学習済みという方は、この動画は飛ばしていただいて結構ですが、なんとなく使っている人の方が多いかもしれません。それぞれの項目がどういう役割を持つのかまで詳しく解説しますので、もし時間があればさっと流してみると新しい発見があるかもです。では早速行ってみましょう。今回は特に何かを作るというわけではないので、適当にコンポを作成しています。まずは文字ツールを使ってテキストレイヤーを作成しましょう。ショートカットの Ctrl+T を押して文字ツールに切り替えるか、ツールパネルにある T という文字アイコンをクリックすることでツールを切り替えます。文字ツールには横書きと縦書きの2種類がありますが、ツールアイコンを左クリック長押しすることで選択できます。ショートカットの Ctrl+T をもう一度押すことでも種類を切り替えることができます。今回は横書き文字ツールで作成していきます。テキストレイヤーの作成方法はいくつか存在します。まず一つ目、コンポ内をクリックします。すると文字が入力できるようになります。二つ目、コンポ内でドラッグします。すると表示範囲を決めるボックスが作られて文字を入力できるようになります。表示範囲は後からでも変更可能です。最後に3つ目。文字ツールのアイコンをダブルクリックします。すると画面の中央にテキストレイヤーが作成されて文字入力を行うことができます。では文字を入力してください。私はモーションとしておきます。文字が入力できたらエスケープボタンを押すか、タイムラインの何もない箇所をクリックするなどして文字編集から抜けましょう。では、文字のサイズやフォントなどを設定することができる文字パネルの項目を一つ一つ見ていきましょう。この文字パネルが画面にないという方は、メニューバーのウィンドウから探すか、Ctrl+6 を押すことで文字パネルを表示させることができます。その他にも Ctrl+7 を押して段落パネルを表示させておくと文字の編集に便利です。では文字パネルを見ていきましょう。文字パネルでテキストレイヤーの文字を編集する際は、テキストレイヤーを選択している状態か、文字を編集できる状態で編集したい文字を選択する必要があります。文字を編集する状態にするにはいくつか方法があります。まず、Ctrl+T で文字ツールを選択している状態でコンポ内の文字にカーソルを合わせます。すると文字ツールのアイコンが変化しますので、そこでクリックを押すことで編集可能になります。その他にも選択ツールの状態でコンポ内にあるテキストレイヤーをダブルクリックすることでも編集可能な状態になります。さらにもう一つ、テキストレイヤーをダブルクリックすることでも編集状態にすることができます。その時選択されているツールによって使い分けてみてください。では、フォントの切り替えを行ってみます。文字パネルからこちらをクリックすることでフォントを選ぶことができます。他にも文字が書かれている箇所をクリックすることでフォントの検索も行います。文字の色を変更する場合はこちらのアイコンを使用します。テキストレイヤーではシェイプレイヤーのように塗りと線を設定することができます。左上の四角形をクリックしてみます。ここでは塗りの色変更が可能です。右下にある線のカラーを表すアイコンを見ると赤い斜線マークになっていますが、これは線がオフになっているということを表しています。では、塗りと線を切り替えてみましょう。塗りと線のアイコンの間に切り替えるスイッチがあります。ここをクリックするとテキストが線状態になり、塗りがオフになりました。この切り替えは塗りと線の状態を切り替えるので、オンオフの他にカラーも切り替えることができます。
線の色を変更する際は、右下の線のカラーアイコンをクリックすることで可能です。線の幅を調整したい場合はこちら。ここから線幅をコントロールします。数値を入力するかドラッグで調整することができます。その他、右にある三角アイコンを押すことで、あらかじめ用意された数値を選択することもできます。線幅を決める項目の右にあるのは、線の描画順番を決める項目です。塗りの上に線が来るのか、線の上に塗りが表示されるのかで見た目が変わってしまいます。意図した結果になるように、コンポ内のテキストを確認しながら選択してみましょう。線や塗りをオフにしたい場合は、塗りと線のアイコンの左下にある赤い斜線が入ったアイコンをクリックします。この時、塗りをオフにしたい場合は、塗りのカラーアイコンが前面に表示されている時に行いましょう。線をオフにしたい時は、線のカラーアイコンが前面に表示されている時に行います。切り替えはカラーアイコンをクリックすることで行います。文字のサイズを変更したい場合は、小さい t と大きな t が2つ重なったアイコンです。数字をドラッグするかクリックして値を入力します。文字のサイズを変更する項目の右にあるのは行送りです。文字が2行以上あるときに使います。次の行との間隔を調整することができます。では次、行送りの下にあるのはトラッキングです。文字と文字の間隔を調整することができます。等間隔に調整できるため、文字全体を選択した状態で使うことが多いと思います。左にあるのがカーニングです。こちらも文字と文字の間を調整する項目になります。トラッキングよりも細かい調整に向いています。この項目を使用する際には、文字と文字の間に編集ラインがある状態で行います。文字を編集できる状態にして、文字と文字の間にラインが来るようにクリックするか、矢印キーでラインの位置を決めましょう。編集ラインがある状態でカーニングをドラッグするか、クリックして数値入力で文字の間隔を調整することができます。ここは文字パネルを使用しなくてもコンポ内でも行うこともできます。間隔を調整したい文字に編集ラインがある状態で、オルトを押しながら左右の矢印キーで間隔を調整することができます。カーニングの項目では自分で数値を調整して文字の間隔を決める他に自動で行ってくれる方法もあります。文字の間に編集ラインがある状態でカーニングの項目の右にある三角形アイコンをクリックしましょう。するとメトリクスとオプティカルという項目があります。メトリクスはフォントに組み込まれている文字の組み合わせ情報から自動で文字積みを行ってくれます。組み合わせの情報をペアカーニングと呼びますが、使用するフォントにペアカーニングがない場合は文字積みが行われません。オプティカルは隣り合った文字のサイズなどを見て自動で文字積みを行ってくれます。テキストをすでに打ち終わっている状態だと、オプティカルやメトリクスに変更するには、一文字ずつ選択していく必要があるので、テキストを打つ前に選択しておくのが良さそうです。カーニングが苦手という方は、まずはメトリクス、オプティカルのどちらかに頼ってみるのもいいかもしれません。では、下にある4つの項目も見ていきましょう。まず上の2つは、文字の比率を変えることができます。垂直または水平に文字を伸び縮みさせることができます。フォントが伸び縮みして本来のデザインが崩れることになるので、そこまで使う機会はないかもしれません。左下にあるのはベースラインシフトです。文字の高さを決める際に使用します。ベースラインシフトの右隣にあるのは選択した文字に爪を設定という項目です。選択した文字を基準に両隣との文字の間隔を詰めることができます。文字の間隔を調整できる項目が3つもあるので混乱しがちですが、私の場合今のところは文字全体の間隔を調整する際にはトラッキングを使用して、細かい文字の間隔の調整にはカーニングを使用しています。
選択した文字に爪を設定に関しては使用したことがありません。では最後に一番下にある項目を見ていきましょう。ここでは文字のタイプを変更することができます。強調したい文字を太字にしたり、斜体にしたりと選ぶことができます。複数選択も可能です。3つ目の T が2つ並んだアイコンは、オールキャップスといってアルファベットを大文字に変えることができます。その隣にあるのはスモールキャップスです。スモールキャップスはアルファベットを大文字表記のまま小文字のサイズで表示させることができます。スモールキャップスの右にある2つのアイコンは上付き文字と下付き文字です。こんな感じで文字のサイズとベースラインシフト、つまり文字の高さが変更されます。5字とヒンディー数字については全く使ったことがないため省略させてください。では次に、文字を線表示にしている場合のみ使用できる機能を見てみましょう。文字パネルに表示されていないため、あまり知られていない機能なのですが、文字の線の形状を変更することができます。文字パネルの文字と書かれた右にある3本線のアイコンをクリックしてみてください。その中にある線の結合からマイター、ラウンド、ベベルと3種類から選択することができます。それぞれ見た目の違いはこんな感じです。用途に合わせて使用してみてください。では最後に、横書きで作成したテキストを縦書きに変更したい場合にどうするのかを見ていきましょう。まず変更したいレイヤーを選択しておきます。コントロール T で文字ツールに切り替えて、コンポ内にあるテキストレイヤーの上で右クリックを押して、メニューから縦書きを選択します。これで縦書きと横書きを自由に切り替えることが可能です。テキストレイヤーの作成方法から文字パネルの各項目の基本的な説明は以上となります。テキストレイヤーは編集できる項目が多いですが、一つ一つは複雑でないので、項目ごとに何ができるのかを少しずつ覚えていきましょう。次回はテキストレイヤーのアニメーターという機能を使ってテキストアニメーションを作成していきます。アニメーターは少し難解ですが、アニメーションを保持したまま文字を差し替えることができるので、使い方によっては非常に便利な機能となります。ぜひ習得してみてください。ではまたお会いしましょう。さようなら。